の下君を待った。風が吹いた証拠、昼下がりを抜け出す想像ね。これからどうなるんだろうね。進め方教わらないんだよ。君の目を見た、何も言えず僕は歩いた。いつか死んだらって思うだけで胸が空っぽになるんだ。将来何してるだろうって